私が剣道を始めたのが7歳からでまあ強くなっていって大会とかで優勝するようになって続けるようになりました剣道は体が鍛えられることであと精神的にも鍛えられることでそのことを通してですね人として強くなっていますかね 私が消防士になろうと思ったきっかけは高校生の時に新聞の記事で線路に落ちてしまった人を助けようとした人が電車に轢かれて亡くなる事故がありました人を助けるためにね自分の命を捧げることはこれほどね素晴らしいことはないというキリストの言葉があって人を愛するってことは人のために尽くすってことなんで何か人が困っている時に。 まあやっぱりこう助けてあげま松井聖とイエス・キリスト教会の教えはえ私に人を助ける大切さを教えてくれていますまあ火災出場したりとかまあ救助活動したりとかえその帰ってきた後とっていうのはですねえもちろん仕事をやったっていうやり,あのやりがい感はあります。私はえ消防隊長として 太陽、えー、を守って父親として家族を守りますお父さんはスーパーヒーローパヒロでーす今4人子供がいます <laughs> 我が家はまあ大体このぐらいにぎやかになりますね <laughs> 私たちは8歳の時から知っています 何を思っているのか彼女に全部言わなくてもバレちゃう <laughs> 通常ご飯はうちの奥さんが作っています子供たちが手伝いをしたりとかして私が仕事がない日はたまに作ったりしています家族と一緒にご飯を食べるのが大切だと思うのが。 家族の中で食事をしながら話す会話っていうのが彼らが経験したことを話すんで私が知らない時のことを話してくれるんですね私の家族が私にとっての力になるということを信じています私は父親です私は夫です私は消防士です 私は天童人です。人を助けることができるということを信じています。私は保坂道夫です。そして私はモルモンです。